はい、友人旅と再び登場してまいりましたけれども、ちゃんと BGM にはレイカさんのタンゴゴブティアですね。そうですね、いいのかけたままでいいの。そう、かけたままです。かけたままでいいの。ままです。いや、この歌も個人的にも気に入ってますんで。ほんまに今日ね、レイカさん歌っていただけるのが実はもう残念にありますけども、はい、レイカさんのやっぱりあのライブハウスのステージやっぱり見なあかんということでね、やっぱ全然やっぱりね、私の歌買っちゃいますんで、プロの方ですから、お得った歌は私がレイカさせてもらいましょう。それでは、第1曲目、実はあのレイカさんの故郷であります兵庫県の北部、和田山に先立ってディナーショー行ってまいりました。その際に途中を経由しました福知山駅、この福知山駅に降り立った時にできた曲があります。福知山駅カラッと変わりました。この変わり映えに実は泣けてきました。意味ではありません。それを歌にしました。それでは行きましょう。レイカさん聞いたら福知山分かる人ならば絶対分かる歌です。それでは行きます。ああ福知山駅。今日の駅に到着したら、すっかり駅は様変わり、ここにあった立ち食いそば屋、駅弁屋さんもなくなった。駅のホームは立派な高架になってるけど、売店すらなくなった。改札出たらお土産屋さんこじんまりと一軒あるだけ。ああ福知山一大ターミナル駅なのに、ああ福知山、これも時代の流れなのか。一昔の頃の福知山駅は蒸気機関車が煙を出していた。客車ディーゼルカーの福知山機関区は高校、山陰温泉福知山線宮福線のジャンクション、駅のホームにあった立ち食いそば屋、あの美味しい美味そばをもう一度。ああ福知山、あの昔ながらの風情はどこに。ああ福知山、ホームのベンチで泣いてるのは俺だけ。ああ福知山、ホームから見えるこうなんよ。ああ福知山、駅前商店街閑古鳥。ああ福知山、俺のふるさと返してくれよ。ああ福知山、中澤優子も出身福知山。イエイ。はい、ということで、福知山駅でした。レイカさん分かりましたわ、聞いとって。あの私昔の福知山を知らないです。そうなんですね、20歳ですから分からない。そうですね、ね、あ昔は栄えてたんですね。昔は栄えてました。蒸気機関車が煙を吐いてました。そんな時代でした。いいけども、あの最近の駅は今高架になってましてね、駅のホームから港南見えるのは分かりますね。あ、ありますね、ありますね、はい、そうなんです。それで駅前降りたら商店街は観光通りです。郊外みたいな
ちゃまに聴いていただきました。それではいつものいきましょうか。マスヤマセンス。それでは福知山に続いて今度はやっぱり和歌山の歌行かなきませんな。はい、それでは行きましょう。そう、あの夏をさっきの夏を乗り切るにはとあったけども、夏はやっぱり白浜の海に行かなきゃあきまへんで、白浜の海行って温泉入って白浜で旅館に泊まって白浜にお金を落とす、これがやってもらわなきまへん。今高速道路で南北鍋まで車で行けるようになりましたけども、日帰りは飽きませんで、白浜には絶対旅館に泊まってもうて温泉入ってもうてということで、せんな白浜にお金落ちません。皆さん方お協力よろしくお願いします。それでは行きましょう、白浜空港。ギター出しておくんだ。さっき言ってました。さっき。